運命の輪はついに止められなくなりました。第2部でまかれた裏切りの種は、今、世界を破滅へと導く最後の現象を引き起こします。それは、フィンブルの冬と呼ばれる3年間太陽が昇らない大寒波。兄弟は血を流し、裏切り合い、世界には道徳が消え失せます。これは、ラグナロク、すなわち神々の運命の直前に訪れる人間の時代の終焉です。そして大地が激しく揺れ動くとき、ついにその時が来ます。第2部で神々につながれたロキは、その鎖を断ち切り解放されます。イグドラシルの根を噛み続けていたニーズヘッグも飛び立ち、終末の狼フェンディルもその巨大な鎖を引きちぎり、世界に解き放たれるのです。こんにちは、ガッチャンです。いつもご視聴ありがとうございます。北欧神話最終章、ぜひお楽しみください。終末の船、ナグルファルが嵐の海を割ってアースガルズへと進軍します。この船は死者の爪で作られており、ロキが船頭となって冥界の住人や巨人族を乗せてやってきます。海からは世界を囲んでいた巨大な海蛇ヨルムンガンドがその毒を世界中に撒き散らしながら陸地へと這い上がってきます。北から南から、すべては神々の都、ウィーグリーズの野、最終決戦の地を目指して集結します。その時、守護神ヘイムダルが世界樹の橋のたもとで、終末の角笛ギャラルホドゥンを吹き鳴らします。その音は9つの世界すべてに響き渡り、神々に最後の戦いの時を告げます。オーディンはバルハラに集めた英霊たち、エインヘリャルと共に運命に立ち向かうべく出撃します。戦場の中心で主神オーディンは巨大な狼フェンディルと対峙します。知恵の神と純粋な破壊の力の激突。オーディンはフェンディルに飲み込まれ、世界の父はここに最後を迎えます。最強の戦士、雷神トールは、宿敵であるヨルムンガンドと海辺で激しく戦います。トールはミョルニルで蛇を打ち砕き、ついに勝利を収めますが、蛇が吐き出した猛毒を浴び、わずか9歩歩いたところで力尽きて倒れてしまいます。豊穣の神、フレイは、かつて巨人との戦いで勝利の剣を失っていたため、炎の巨人スルトに敗北し、命を落とします。スルトは、炎の剣を振りかざし、アースガルズを焼き尽くします。世界中ユグドラシルも炎に包まれ、9つの世界は崩壊へと向かいます。神々の秩序を乱し続けたトリックスター、ロキは、ヘイムダルと激しく打ち合い、互いに致命傷を負わせ相打ちとなります。かつてバルドルを殺めた盲目な神ヘズも、最終決戦でその運命を果たします。神々と巨人のほとんどがこの最終決戦で命を落としました。秩序の維持者も混沌の破壊者も定められた運命から逃れることはできませんでした。神話の壮大な物語は全てを焼き尽くす炎によって一旦その幕を下ろします。戦いが終わると世界は静かに海へと沈んでいきます。すべてが水に覆われ、創造が始まる前の銀ヌンガガプのような静寂が訪れます。しかし、この終焉は完全な無ではありませんでした。やがて、水面から新しい緑に満ちた大地が再び姿を現します。生き残った神々、オーディンの息子ヴィーザルやトールの息子マグニとモージラが再建されたアースガルズに集まります。彼らは古い神々の遺産とトールハンマー、ミョルニルを見つけ出します。そして最も驚くべきことに、第2部で非業の死を遂げた光の神バルドルと彼の兄ヘズが冥界から戻ってきます。憎しみと悲劇は終わり、新しい世界には愛と希望、そして過去の知恵だけが残されました。神々の再生とともに、人間界ミズガルズにも新しい命が芽生えます。世界樹の奥深くに隠れて生き延びたリブとリブスラシルという2人の人間が新しい人類の祖となり、
世界は再び満たされていきます。北欧神話の物語は単なる終末論ではありません。それは破壊と再生の円環を示す物語です。神々は過ちを犯し、世界は一度崩壊しますが、知恵と希望を持った者たちによって世界は再び創造され、新しい時代の始まりを迎えます。ユグドラシルの根源から始まった壮大な物語は、ここで幕を下ろします。しかし、この再生された世界が再び同じ運命をたどるのかどうか、それは北欧神話が残した永遠の問いでしょう。本日の動画は以上となります。ご視聴ありがとうございました。今後も様々な歴史について解説をしていきたいと思いますので、少しでも面白いなと思ってくださった方は、ぜひ高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。それでは皆さんまた次回お会いしましょう。がっちゃんでした。